女の人と男の人が喫茶店で話しています。女の人は何を飲みますか？お店の中は涼しいですね。ええ。じゃあ、僕はオレンジジュースにします。ああ、いいですね。でも私は今朝飲みましたから他の飲み物にします。じゃあ、アイスコーヒーはどうですか？ここのは美味しいですよ。ええ、知っています。でも昼にも冷たい飲み物を飲みましたから温かい方にします。そうですか。女の人は何を飲みますか？